じゃあ寒いから焚き火しよう。よし、じゃあ準備していきましょう。着火剤を使えばなんとかつくでしょう、ね、このちょっとフェザースティック作ってみようかなと思って力尽きたやつね。フェザースティックの残念ね、やっぱりあれはちょっともっと練習して上手くならないと結構難しいからね。あ、いいね、なんか息も白くなってすごい寒いね。でも真っ暗なんだけど。鍋もいい感じ。これでもうちょっとさ、また火にかけたらさあ、じゃあお肉焼くか、そろそろね。
ちゃめちゃいい。ガーリックチップを添えて。今日はこんなご飯ですよ。お肉とスープっていうかもう鍋なんだよね。でご飯はちょっと、寒さ的なのと固形燃料がねちょっと古かったのもあってちょっと火が弱かったみたいなのでもうちょっとかけときましょう。よし、食べるかとりあえず。お肉食べてるんですかね。いいね。じゃあガーリック。いいでしょ。任せる。いやこれガーリックチップもめちゃめちゃカリカリにしててめっちゃいいな。そうスープも飲んでみて。焚き火囲みながらするなら結構いいよ。畑をいい感じだね。そう温まるよね。いいね、おこげがパリッとしてるわ。いいよ。いや、うまいよね。ちゃんとご飯炊いてこういう風にやったの初めてかもね。初めてだわね。多分俺は一人でいろいろとやってるんだけど、多分なんか動画にもしてないし何もしてないけど、みんなで集まった時になんかご飯炊いてる。ご飯炊かん理由はメスティンがそんなに何人前も炊けないからなんだけど基本ね1人分からあって2人分ぐらいまでしかご飯炊けないから割と普段炊かないんですね。いや割と俺が小食だけどさ、吉男だったらなんかそうね、多分足りないからご飯メインで炊いてもね足りないからね。じゃあお肉そうお肉といいよ。
というわけでね、今日は2人で焚き火してちょっとご飯作ったりしてみましたっていう動画ですけどね。たまにはいいですね。いいですね。そう、キャンプまで行くとね、夜がね寒いからご飯時ぐらいだけのね、こういうのが、庭でこういうことができるっていうのはやっぱりいいですね。改めてね、こういうのは本当にありがたい。田舎に住もう。そうじゃん。ごくたまにこういう動画も今後出していきますっていうことですね。今までもね、ちょこちょこたまに出てるけど、何も持ちも何もない、ただご飯を食べるだけの動画だよ、焚き火しながら。じゃあありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。知ってた？俺ら今日名乗ってないんよ。名乗ってないんよ。最後は名乗って終わりますか？じゃあご視聴ありがとうございました。タクト。ジョージでした。はい、じゃあね、バイバイ。